こんにちは、6月24日ね、10周年おかげさまで無事ね終了しました。ありがとうございます。10周年で歌おうとしてね歌えなかった曲を今日は2曲今回やってみたいなと思ってます。1曲目岩崎恭子さん原価、今回歌った瞬間、一小節で死んでしまったというね曲を思い出しきれなかったって情けないことになりましたんでね。幻の夏と書いて原価。昔見た赤い風車、明日には終わるはずの声、ただ静かになるは虫のね、また夏が来てあの日の歌を歌う子供たち、楽しげに僕の君の見た雲、夏の蜃気楼、花びら花い君と僕と同じ道を歩けなくても、描いた君の顔、あどけない僕の恋心、日が暮れて街の鐘が鳴る、あの日のままね、帰り道また夏が来て、ホタルが舞うわ、はしゃぐ子供楽しげに僕の見た明日、君の見た夢、どこへ散ってゆくの、花びら花り君と僕と同じ道を歩けなくても、もう練習されないかもしれませんでしたけど、まあ、あんまり大したことありませんけど。